お疲れちゃんです。ラットですね。今回はですね、僕のオリジナルデッキ紹介なんですが、本当にもう先に言ってきますけど、今回のデッキはもう僕が今までオリジナルデッキ作った中でもう、まあ1位、2位、ベスト3くらいに、まずマジでベスト3に入るって言ってもいいぐらい、もう出来のいいデッキです。いや本当にマジで過去最高傑作レベルくらいのもういいデッキができました。ということで紹介したいなと思います。でデッキがですね、早速紹介します。こちらです。じゃん。というわけで、まあ僕のよくあるトルネウッドパターンですね。ミラートルネウッドパターンのディガーが入った、まあ、よくあるパターンのデッキなんですけど、僕のなんですけど、まあ、それのアウトロー版ですね。で、まあ、吹き矢、コウモリ、スケールトンといった、まあ、言ったら、まあ、枯渇呪文。呪文枯渇ですね。本当に。最近流行ってる呪文枯渇の、まあ、トリネウッドミラーバージョン。ということで、まあまあまあ、使うのは難しい感じに見えますけど、まあ、難しいです。はい。ですけど、まあまあ、でも、今回このデッキがなぜ、その僕の中でトップ3ですね入ったかというと、あの僕の今までのこういうオリジナル系ってやっぱファイボだったりポイズンがなかったんですよね。で今回もないんですけど、ってなるとそのクロスボウだったり、なんだろう、そういうなんか一部のデッキになんか本当にもう勝つのがしんどいっていうのがあったんですよね。だからもうそのデッキに当たってしまったら終わりみたいなのがあったんですけど、今回のこのデッキは違います。本当に今回のこれはクロスボウに当たっても、別にクロスボウに別にしんどくないんですよね。しんどくないことはない。いや、しんどい。まあわかんないです。別に、その絶対勝てないがないですよ。全然、その勝てる可能性が普通にあって、てか、まあ勝てるんですよね、余裕で。もう余裕ででもない。もう、まあ、っていうわけで、まあ、この後マッチングするといいんですけど、クロスボウ。いや、そのまあいろんな相手に。本当にもう、何ですかね。まあ、弱点がないわけではないですけど、どんなデッキでも、一応勝ち筋があるっていうのがあって、そこが今までのデッキよりも、いいことかなと思います。で、相手ホグ来たんで、ここはまあ、アウトローか、まあ、別にコウモリでもよかったですけど、まあ、とりあえず、防衛して、ですね。で、やっぱもう、高回転なんで、じゃんじゃん出していきます。で今は相手がウッド出してきたんで、まあ吹き矢出したりでよかったんですけど、意外とこの時やっぱあれですね、本当にダメージソースとなるのがリガーくらいしかなくて、もう基本的に自分から攻めないとダメージ与えれないんで、あーなるほどね、なるほどね。相手は多分アイゴね、あーだよね、なんか遅延ホグですね、トルネポイズンウッド、あーでここはアウトロー出しましたけど取るんです。あーお願い、吸って耐えて耐えて、もう見なかったことにしてください。これはもう僕のプレイが良くないです。僕が今のは良くないです。今のは見てないことにしてください。で今のはもう普通にトルネードで吸って良かったですね。はい。では次いきます。切り替えて、でまあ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 、トルネポイズンウッドなんか突破できないだろ的な感じでやっぱ思われると思うんですけど、まあそんなこともなくてですね。よし、まあここは、まあスケルトン。で、しっかり防衛。防衛というかまあ1コスぐらい全然使っていいですね。ダメージ受けないように。で、ここでコウモリ出してもアイスボールで溶かされちゃうんで、よしよしよし。で、ここですね。ここはもう一発受けていいので、トルネードでしっかり起動。で、このトルネードのタイミングで、ホグにウッドを転がせば、まあ、ホグを一発も入れないで済むことはできますね。で、これメガゴ来るんで、コウモリ。入った。美味しい。からの、まだウッドが回ってないから、吹き矢が入る。あー、で、ウッドが回ったかな。あー、美味しい。美味しい。で、これ吹き矢が残るんですよね。早くない？でも、これはしっかりトルネ吸ってあげる。OK。相手が今、あれ、ウッド使ったんで、まあ、端前アウトローでもよかったですけど、まあまあまあ、いや、美味しいですね。この瞬間に、あー、ターゲットがディガーに行けば美味しかったんですけど、まあまあまあ、ダメージが入ってるんで、結果オーライですね。
ね、ウッド、まあ、ダメージ削り&アイスウィズの処理でウッド使い、相手がまた今あれですね、ウッド転がしたんで、この吹き矢が延命できますね。よいしょ。で、もう一つですね、多分。もうディガー、吹き矢系をやっちゃってもいい時間。ディガー吹き矢じゃない、ディガーミラーで。ミラーディガーですね。言いにくいな。ディガーをやっちゃうとこうなっちゃいましたんで、まあ、丁寧にいきたいところではありますけど、けども、言ってももうこんなんディガー削りの勝ちですからね、本当に。ウッド、別に何削りでもいいですしね、この。いろんな削りパターンがある。おー、相手はあれですね、ディガー警戒めっちゃしてますね。で、まあ、ディガーと、まあ、ウッドでしっかり削っていきの。え、怖いな、ワンちゃんが怖いですね、これマジで。あーね、今相手ウッド使ったんで。で、保護来たら別にトルネードあるんで。よいしょ。防衛しつつ、しっかりディガーと、まあ、ウッド、正味ウッドですね。ウッドでダメージを入れていく形です。よいしょ。で、あとは、あー、これウッド一発で終わる？あれ、あー、見てたら終わった。ということで、なんか忙しいですね、でもとりあえず。平均コストやっぱ 2.6 っていうのもあって、まあ、ものすごい忙しいです。なんで、結構、言ったらしんどいかもしれないですけど、けどめっちゃくちゃ楽しいです、その代わり。なんでマジでなんかもうこの、まあ、アウトローを持ってる方だったり、なんだろうな、使ってみたいなって思う方がいればぜひ使ってみてほしいです。本当に楽しいです。というわけで、まあ、2戦目ですね。で、まあ、なんだろうな、結構意外と何も考えてない感じですよ、これは。いや、でもな、そう言ったら毎回なんかコメントでいろいろ言われるんですけど、何も考えてないというかな、なんか、なんていうんですかね、もう本当に、コスト、一つ気をつけるのは、コスト10の状態を作りたくないんですね。高回転なんで、結構大、その状態を作ってしまうと、なんていうんですかね、良くないです。簡単に言い過ぎてますけど、常に攻めると言いますか、常にその場になんか出して、で、こういう時もしっかり攻めて、相手ババコア出したんで、このババコアをしっかり壊したいです。 OK、 もうババコアをこのディガーで、コスト3でディガーで処理できるのはめちゃくちゃ美味しいですからね。で、まあ吹き矢がさらにいい。このマジアチャー、賞味、まあ、無視でもいいか、ウッドぐらいですね。で、まあまあまあ。賞味、小屋も吹き矢あるんで、この前に出されたやつは壊せますし、あとはまあディガーで壊すこともできますね。小屋置いた瞬間に攻めれるんで、そこは、意外といいかなと思います。で、僕結構今、ずっと最初から同じことしてるだけなんですけど、なんで、これは、ディガーコウモリしてあげて。で、アウトローを後ろから出してあげて、まあ、基本セパレーターでもいいですね。でも、相手がウッドだったり、なんていうんですかね、そういうゴーストだったり、アウトローの弱点となるカードを使ってきたときは、もう逆サイドに。逆サイドっていうか、同サイドでもどちらでもいいんですけど、その、端前から出してあげるのは全然ありですね。で、これ、アウトローじゃなくて、マジアチャが邪魔だったんで、処理行ったんで ですけど、そのタイミングのあれですね、あれが来ちゃいました。で、このマジアチャンス、このタイミングのゴブがすごい美味しいんですけど、やっぱ吹き矢がやられる、吹き矢がやられるのはマジで死んだ。で、これはもう小屋をとりあえず今処理したいです。小屋を貯められると結構しんどくなってくるんで、で、このマジアチャンスもすごいめんどくさい。なんで、小屋と、一回ちょっと流れ悪いなってなったら、もうしっかり小屋を壊して、よいしょ。やばいなぁ。小屋の量が多い。マジで小屋の量が多い。これ待って、やばくないですか？シンプルに。やばい。やばいですけど、ギリ耐えてる。やばいですけど、マジでギリ耐えてる。超ギリで耐えてる。
やばいな、もうやばいしか言ってないですけど、これ見たか、見てわかります、やばいですよ、ね、もう相手のデッキはもうこれ強そうやん、もうですけど防衛が意外とできてますし、相手の小屋もなくなってきてるんですよ、でほぼなくなりましたね。ということでこっからですね、追い上げのチャンスが、ここで一回相手は多分ババ小屋置きたいと思うので、置かないのかな、置いた、ここですね、チャンスです、ウッド使ってほしいですね、よいしょ、まあ、使わなかったですけど、ここでもうちょい削りに行きたい感がある、こういう、でコウモリ残って、でこのあれですね、細かいダメージもできるだけ防ぎたいですね、だコウモリ残ってるし、あの優秀ちょっと火力使い高いやつで、まあまあまあ、でここですね、ここの防衛がしんどい、で防衛に一生懸命になるのは分かるんですけど、こういう状況だったら、こういう状況でもやっぱ攻めるっていうのは意外と大事で、あー吹き矢避けてほしかったな、まあまあ結構常に攻めてないとしんどいんで、よいしょ、で左はあと2000あるんで、まあ少々ダメージ受けていいんで、よいしょ、あーなるほどね、このあのマジアチャがだれ、マジアチャがだれで、あともう正味あれですね、ディガー削りでとコウモリ添えてあげて、これが強い、でこのマジアチャのダメージ入れてくれ、オッケー、勝ちましたということで、しんどいっすね、1試合目からしんどい、こんなん見たらもう使いたくないと、待って今何試合した、待って何試合したかも覚えたら、多分今2試合っすね、もう1試合、あーキャンプでもよかったことある、はい、いきます、はい、ということで、さあ、あら、間起こってますね、よろしく。で、このスケルトンの枠は、意外とアイスピードもいいんじゃないか的な感じで、多分、思われる方もいると思うんですけど、その、なんか、スケルトンの方が、やっぱ、ザップドファイブとかの今、そういうサスペ的なのが多いんで、それに対して、やっぱスケルトンが、微妙ながらに、強いです。相手は古城ババ、おいしょ、アウトローで受けてあげて、アウトローだけで守れるんで、そしてこっからのカウンターが強いですね、にウッド、もうなんだろう、まあまあ、でコウモリ出してあげて、もうこのコウモリが地味に、あー刺さらない、でこのゴーストはもうトレーナーで、まあ、できるだけ前半のうちに起動してあげたいですね、あー待ってずれたけど届きますね、はい、という感じで、よしよしよし、おっと相手なかなか攻めがやんちゃです、あー待って、これはディガーが間に合わない、これもったいないですね、これはもうディガーがターゲット取れてるのがめっちゃダメージ入ってましたからね、まあまあまあ一応ダメージ入ってるのでそこまで気にせず、これザップ来たりしんどいな、来ない、よし、おいしい、コウモリ頑張れ、よしよしよし、勝つならしょうがないです、ゴーストがすごいしんどいですね、厄介ですね、こういう小物系に対しては、で相手ウッドだったんで吹き矢とかを後々処理されるならここで使ってほしかったですけど、あー待って、今僕はあれなんですよね、あのウッドを転がしたんですけど、ウッドじゃなかったですね、出たのは。で、まあ、ここは、今一回落ち着きたいんで、後ろから、もう一回出していきます。やばい。ここはやばい。間に合い。OK。もうギリギリ。ギリギリ。めっちゃギリギリですけど。で、もう一回、まだ我慢する。一回我慢する。いつ攻めるか、攻めるタイミング結構重要なんですよね。よしよしよし、もうこの両サイド吹き矢さ、もうこんな超うざい、うざい以外に何もない、ただうざい、もうそうですよね、でこのゴーストは一応スケルトンで受けてあげます、でこの端前、端前で白のギリ前でやってあげて
自分の城がターゲット取ってるとキングタワーが起動してるとですノーダメ完封できるんで、それだけで大体多分右にウッドを使うんで左からアウトローで攻めてあげて使わなかったけど結構来結構来結構来になる。でこっちに左に多分ウッド使うんでアウトライですよね。もうああいう状況だったら絶対そういうの使いますから、もうここで、ね、はい、もうご了承で決まると思ったらエルビズ来て、はい決まらないんで、そうですね、このエルビズはまあスケルトンで受けてあげて、でも残り999995ですね。しんどい感じもしますけど、ここさえ守れたら勝ちです。もうディガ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 ウッドミラーでもう GG ですね。いきます。もうこれが楽しいです。でこれで何か入れて出るじゃないですか。これをトルネードで吸ってあげる。おいしょおいしょ、待って決まらないまだ、もう一発 OK、 グッドゲームということで、ちょっと今回も動画長くなっちゃったんで、そうですね、以上になります。いや、本当に良ければ、このデッキ。まあ、慣れるまで意外と難しいかもしれないですけど、よかったら使ってみてください。ということで、以上になります。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ということで、バイバーイ。